もし家族の誰かが大量殺人に憧れを抱いていたら、遡ることおよそ8年前の2015年6月、アメリカオクラホマ州ブロークンアロー。やばい、パパだ。廊下から響く足音に、自室でパソコンを開いていた2人の少年は慌ててその電源を落とします。ロバート、マイケル、お前たちはまたホームスクーリングの宿題もほったらかして何をやってるんだ。部屋の扉を開き、鬼の形相で声を荒げるその男性は2人の少年の父親。ちゃんとやってるよ。目を泳がせながらそう答えたのは、この家の長男ロバートと次男のマイケル。思春期を迎えた2人は厳しい両親の目を盗んではパソコンを開き、彼らだけの秘密の計画を話し合っていたんです。俺たちで歴史に名を刻むんだ。父親が出ていた後のその部屋で一層目を輝かせながら意気込んだロバート。まだあどけなさの残る2人の兄弟は一体どんな夢に胸を躍らせていたのか。実は2人が思い描いていたその夢は、100人殺害計画。両親に隠れ100人殺害計画を企てる兄弟、2人が危険思想を抱くようになったそのわけとは。そこには長年彼らを抑圧してきた狂った家族ルールがありました。おそす、ゴールデンウィーク北海道行くかもだし、その前に行くかも、ケンちゃんです。私は長野に行く、やみやみこです。長野行くんだ。長野行く、安曇野って言ったって何があるんだっけ。安曇野はなんかね、すっごい湧き水が綺麗なところで、なんかわさび園とかね、自然が豊かなところで、我々は緑っていうものを忘れてますからね。本日ご紹介するのは、アメリカオクラホマ州で起こった一家惨殺事件。なんとこの犯人まだ10代だったんです。何が起きたのよ、その人たちに。しかもね、この兄弟かなりの危険思想の持ち主で、ターゲットになったね、一家以外にもね、殺害計画を立てて、大量殺人を行おうとしていたんですよ。まあ、殺人現場となったね、そのね、ターゲットの家なんですけど、そんな二人のね、歪んだ野心をね、表したかのような、ひどいね、現場になっていたんです。血まみれの家。遡ることおよそ8年前の2015年7月24日、アメリカオクラホマ州ブロークンアロー。夜11時半、警察に一本の電話が入りました。助けて、殺される、家族が襲われてるんだ。電話口で悲痛な叫びを上げる少年の様子に、警察は一瞬で異常事態を察します。すぐに行きます。そこから警察が現場へ駆けつけたのは10分後のこと。そして、大丈夫か?助けて。現場となった一軒家の扉を開けると、まだ年端も行かない少女が血まみれの状態で助けを求めていました。さらに家の中を見回すと、壁や床、家具などそこかしこに血痕が飛び散っており、被害者がこの少女だけではないことは明白でした。警察はそのまま家の中を捜索すると、その家の中では家族5人がそれぞれ数十回滅多刺しの状態で死んでいたんです。亡くなっていたのは父デビッド・ビーバーと母親のエイプリル・ビーバー、そして通報してきた少年を含む3人の子供たち。家族で生き残ったのは、玄関で傷だらけになっていた13歳の長女と、無傷で発見された2歳の末娘だけでした。ほぼ皆殺しじゃないのよ。何これ、10代が起こした事件って、若気の至りで強盗とかしたってことなのこれ。これね、マジでゾッとするんですけど、この犯人ね、実は外からいきなり出てきたんじゃなくて、家族のね、一員だったんですよ。犯人はまだそう遠くへは行ってないはずだ。そう、警察へ通報があったのはつい10分前のこと。警察は近隣を逃走しているはずの犯人を追い、すぐに周辺の捜査を開始します。そしてこの時点ですでに犯人の正体はほぼ分かりきっていました。実は警察が家の中で見つけた7人以外にも、この家にはまだ2人の家族がいたんです。それがこの時行方をくらましていた18歳の長男ロバートと16歳の次男マイケルでした。これも小さな妹とか弟たちもいたわけでしょ。何の恨みがあってそんなことすんのよ。恨みというよりかは、この二人ね、かなりの危険思想に基づいて行った犯行なんです。思想、実はこのね、二人が育ったビーバー一家なんですけど、もう環境が特殊すぎてね、近隣住民からも噂されるほどだったんです。一体どんな家だったんでしょうか。閉じ込められた少年たち。
2013年3月29日、ビーバー家の長男ロバートと次男マイケルは YouTube 上にある動画をアップロードしました。動画に映されていたのは音楽に合わせコミカルな動きでおどけてみせる兄弟の姿。この頃2人は YouTube の動画投稿にハマっており、変な髪型をしてみたり、ゲームについて話をしたり、他愛もない動画をいくつもアップしていたんです。2人の微笑ましいやりとりはどこにでもいる仲のいい兄弟にしか見えません。しかし、あら、またあの子たち、気味が悪いわね。そう言ってひそひそと噂話をしているのは、長男ロバートと次男マイケルの姿を偶然見かけた近隣住民。住民たちが2人を怪訝そうに見ていることには、とある理由がありました。おい、ロバート、マイケル、あまり外を出歩くなと言っているだろう。この辺りにはろくでもない奴がたくさん住んでいるんだ。実質へ戻った長男ロバート、次男マイケルに神妙な面持ちでそう話しかけているのは父親のデビッド。そう、実はこのビーバー家の方針で兄弟は近隣住民との交流を禁止されていました。両親は子供たちを外に出さないことを徹底しており、7人の子供はその誰もが学校へ通わず、ホームスクーリングで教育を受けているほどでした。ホームスクーリングってなんか最近聞いたことあるわよ。なんか家で勉強する的なことでしょ、うん、海外とかね、割と珍しくないような状態なんですけど、うん、実はねこの環境ね悪い影響を与えることもねあるんです。というわけで本日のメトラキーワード、ホームスクーリングについて。ホームスクーリングとは、学校に登校せず自宅をベースに行われる教育のこと。アメリカでは50州で合法とされており、100万人以上の子供が大学入学までを自宅学習で過ごしているといいます。保護者が教師を務めるものやオンラインを介したもの、少人数制のスクールなど、その方法も充実しており、十分な教育が行える制度として認められているんです。一方でホームスクーリングにはデメリットもあり、その一つが地域社会とのつながりが希薄になるというもの。この他、教育方針の大部分を親が決めるため、子どもの思想に偏りが生まれるという点も懸念されているんです。ビーバー家の子どもたちがホームスクーリングで教育を受けているのは、家の外の人間から悪影響を受けないようにという両親の意向から。7人の子どもたちは家の外に友達が一人もおらず、人を寄せ付けない雰囲気から近隣住民に気味悪がられていたんです。長男ロバートと次男マイケルが YouTube 投稿にハマったのも、彼らが外で友達と遊ぶことを知らなかったからなのかもしれません。そして家の外の人間から悪影響を受けないようにという両親の言い分も、実のところ建前でしかないんです。実は両親には子供たちをどうしても外に出したくない理由があったんです。それは自分たちが子供に行っている虐待がバレるから。ロバート、この出来損ないが。こんな問題もわからないなんて、マイケル、お前はなんてバカな子なの。父デビットと母エイプリルは子供たちに対し日常的に暴力や暴言を浴びせていました。また思春期を迎えた長男ロバート、次男マイケルは反抗することも多く、兄弟の中でも特にきつく当たられていたというんです。自宅に閉じ込められるその日々と、両親からの人とも思わないような扱いにより、2人の兄弟は徐々にその思想を歪ませていくことになるんです。マジでクズじゃない、この両親、うん、この両親のせいで2人はどんどんなんか歪んだ方向に行っちゃったってこと？実はね、彼らが危険思想を抱くのには、うん、もう一つのきっかけがあったんです、うん、閉鎖されたね家庭環境の中で、彼らはある趣味に没頭するようになるんです。兄弟の夢。外で遊ぶことを知らないロバートとマイケルの兄弟には YouTube 投稿の他にも2人揃って没頭している趣味がありました。それは2人で映画を見ること。友達のいない彼らは映画の主人公に感情移入することでネガティブな感情を発散するようになっていたんです。そして長男ロバートと次男マイケルが没頭していた映画はある特定のジャンルに限られていました。彼らがハマった映画の主人公は大量殺人犯。シリアルキラーを題材にしたその映画に目を輝かせ、食い入るようにパソコン画面に視線を注ぐ兄弟。映画の犯行シーンが終わると、次男マイケルは惚れ惚れとした様子で言った。この犯人、やばい。二人で13人も殺したんだぜ。そんな弟の言葉を聞きながらも、長男ロバートは映画の主人公の姿に自分を重ね、無差別に銃を乱射するそのシーンに想像を巡らせる。外の世界から隔離され、まるで存在しないような扱いを受けてきた自分たちが大量殺人を犯し、世の中から注目される。そんな妄想に興奮したロバートは、次男マイケルの方へ向き直り、確かにこう言った。俺たち二人で100人殺そう。きっと国中が注目するぜ。
以降、兄弟は様々なシリアルキラーの情報を集めるようになりました。その中でも2人が特に気に入っていたのが、1999年のコロンバイン高校銃乱射事件を起こしたエリック・ハリスとディラン・クレボルド。2人と年の近いロバートとマイケルは1日に13人を殺めた彼らの記録を超えることを目標に定めたんです。そして兄弟はエリックらと全く同じ方法でその目標を達成することを夢見るようになっていきます。10歳手に入ればこの家からも解放されて自由になれる。俺たちが望む名声が手に入る。まあ、それで最初の標的が家族になっちゃったってわけ、うん、そうなんです。ですがね、兄弟はね銃殺を望んでたんですけど、家族はなぜか滅多刺しだったんですよ。そう、なんでよそれ。家族を殺めた夜、2015年7月22日、自室で一人座る長男ロバートはいつになく真剣な表情で何かを待ち構えていました。7月22日だ、この日やらなきゃ俺らの計画は達成できない。ロバートが次男のマイケルにそう投げかけたのはこの約1ヶ月前。そう、兄弟はあれから夢中で銃の購入方法を調べ、1ヶ月前のその日その方法にたどり着いていました。そして2人が迷わずオーダーした銃と銃弾3000発が届くのはこの翌日の7月23日。荷物が家に届けば家族に俺たちの計画がバレる。その前にやるぞ。そうやって次男マイケルを促した長男ロバート、彼はマイケルが最初の被害者となる長女クリスタルを連れて戻ってくるまで自室でその時を静かに待っていたんです。そして面白いものって何？次男マイケルに連れられ何も知らずに兄弟の部屋へ足を踏み入れた13歳の長女クリスタル。マイケルはそのままパソコンの前まで彼女を誘導します。次の瞬間、パソコンに夢中になっているクリスタルの背後へ近寄り、彼女の喉を思い切り切り裂いた長男ロバート。クリスタルの喉からは勢いよく血が噴き出します。ついに手かけちゃったわね。このまんまみんな殺しちゃうわけ。実はね、家族の中にもね、なんとか生きながらえたね人がいるんですけど、その一人が今襲われたね長女のクリスタルなんです。 おいなんで死なないんだよ。長男ロバートは妹クリスタルを切りつけたその後、予想外の事態に焦りを募らせていました。そう、クリスタルは喉をかき切られてもなお悲鳴を上げ、さらに腹部や腕を刺された後も必死に抵抗していたんです。そうやって兄弟が妹の抵抗に手こずっていると、あんたたち何やってるの。兄弟の部屋へ飛び込んできたのは長女クリスタルの悲鳴を聞きつけた母エイプリル。ママに邪魔されると厄介だ、殺すぞ。長男ロバートがそう叫ぶと同時に母エイプリルへ飛びかかっていく兄弟。2人の標的は妹のクリスタルから母へと完全に移っていました。そして妹の抵抗で人間が簡単に死なないことを学んだ兄弟は母エイプリルを完膚なきまでに滅多刺し、48回もナイフを突き立てられた彼女はそのまま息を引き取ってしまうんです。ただおいクリスタルがいない。妹のクリスタルは兄弟が母親に標的を変えたその隙を突き命からがら逃亡。長男ロバート、次男マイケルは彼女を追って自室を飛び出すんです。兄弟をナイフで人刺せばもうそれで死んじゃうって思ってたのかしらね、まあ、計画をね練ってたとはいえね、ロバートとマイケルねまだまだね子供だったんで、爪が甘かったんです、その後長男ロバートと次男マイケルは手分けして家の中を回り、父デビットと3人の妹弟たちを惨殺。妹や弟たちはそれぞれ異変を察知し、バスルームや書斎に鍵をかけ隠れていましたが、ここを開けてくれ殺人犯に殺される。そんな兄2人の演技に騙され、あっさりとその命を奪われることになってしまったんです。ただ書斎に隠れていた三男ダニエルは2人に殺害されるその前に警察へ通報していました。長男ロバートと次男マイケルはその弟が呼んだパトカーのサイレンの音に驚き、生き残った2人の妹をそのままに逃走したんです。結局長女クリスタルの証言から兄弟の犯行であることはすぐに明るみに。警察の捜索が始まって1時間もしないうちに自宅裏の雑木林に身を隠していた2人が逮捕されることになりました。2人の計画ではこの後兄弟は銃を手に入れ、父デビットの車で遠くへ逃げるつもりでいたというんですが、そんな野望は叶うはずもなかったんです。こうして迎えた2018年、長男ロバート、次男マイケルに言い渡された判決は終身刑。裁判において彼らの弁護人は次のように発言しています。犯行の根底にあるのは長年の虐待によるトラウマです。2人に今必要なのは実刑ではなく、トラウマを克服するためのリハビリではないでしょうか。 YouTube の動画上では他の10代の子供たちと変わらず無邪気に笑っていたロバートとマイケル、殺人計画を練っていたと言ってもその犯行は行き当たりばったりと言わざるを得ず、彼らがまだ未熟な子供だったことも見て取れるんです。正しく導いてあげられる大人がいれば、兄弟は今も年頃の子供たちと何ら変わらず笑っていられたのかもしれません。
おざっす、ヤミコさん、重大発表があるんですよ。最近ね、あったかくなってきましたよね。いや、そうね、汗かいちゃうもん、長袖とかだと、はい、あったかくなってきたんで、ついにね、うんうん、ずっと売り切れてたね、歩み寄りのね、T シャツ、うん、ああ復活したんですよ。よくある、うんうん、ペラペラのね、グッズの T シャツじゃないですよ、もう。そうね、しっかりしてるわね。めちゃくちゃ肉厚なんですよ、うんうん、で、ちゃんとね、このタグもね、アルゴメトリーってのもあって、イラストも原田千秋さん、あの有名な人気クリエイター原田千秋さんの監修のもと作りつつ、ロゴは刺繍なんですよ、刺繍、うん、ね、質が良すぎるんで、まあ、春とか夏とかね、うん、シーズン通し、うん、僕がやっぱ言いたいのは、もうあの、ね、よくあるなんか美術館とかに売ってるペラッペラのやつじゃない、まあ、ほんとね、まあ、いい、まあ、言いたいことは分かるわ ね、だから長めに着れるんで、うん、1回買ったらグッズじゃない、ブランドなんです、うん、ね、もう、はい、なんか夏になる前から春先から着ていいわよね、うん、そうなんです、うん、まあ、そしてね、これ気になる方は概要欄のね、固定コメントに貼ってあるね、ブランドサイトアルゴメトリーからね、購入できるんでね、ぜひ覗いてみてください。ただね、あの、毎回いい意味で言われるんですけど、再販あるんですかって、うん、毎回それ確約できないんで、またね、売り切れちゃったら本当にすいませんが、なので気になる人はね、早めにチェックしてみてください。